にもしゃっくり止まらない。しゃっくりママさんお洗濯洗剤で洗い止めたいけれど、まずは僕のしゃっくり止めて。しゃっくりママさんには掃除ほっき抱えて聖なるなってるトランジスタラジオ。しゃっくりママさん編み物手を休ませてつぶやいた。どうも気弱ママなんだ。しゃっくりママさん大あくび手で口をさえお茶にもし肩がふっとひねる首。